でーす、ライキちゃんです。そしてアイミーカンボーヤです。そしてはい、どうもーってことでーす。そしてなんでそんなテンション低いんだよ。やばな、やばくない？せっかくチームが勝ったのにさ。お前さ、嬉しくねえのかよ、チームが勝って。俺はお酒が入ると割とテンション下がるんだよ。変わった人ですね。俺とてんちゃんお酒入ってないじゃん。入ってないっすね。まあそれはね、当たり前のことなんです。何言ってんすか。まあさっきね、試合終わって祝勝会で、ね、飯を食べに行って、まあ僕はお酒5杯ぐらい飲んだわけなんですけど、はい、僕たちはお肉をね、カンカンに食べてきました。カンカンに、カンカンに、カンカン焼肉、カンカン焼肉です。フチさんはどうしたんですか。あ、肉食べた。うん、それだけ。カンカン焼肉はまあ台湾旅行楽しいな、フチな。うん、旅行楽しい。まあ今度韓国旅行か。じゃあ今度俺リザーバーなるわ。でだ、まあ冗談、フチ遠足じゃねえんだぞ。いやいや、これいや本当はフチもちゃんと作戦考えてて、初期対策もねちゃんと練習してたわけなんだけど、まあ回らなかったという。これじゃフチのメンツが丸つぶれやん。まあね、これがちょっと強すぎたんだよ、ごめんな。そうやな、悪かったってことで。次フチ1位に行くか。まあ嫌味しちゃったんだね。あふれてるオーラでみんな爆しちゃったんだよ。まあ節あるそつあるですね。とりあえず勝利、勝利おめでとうございます。おめでとうございます。とりあえずはセミプレーオフ勝利ということで、次のプレーオフに向けてね、また頑張ろうかという。韓国旅行、韓国旅行、あ、おっと旅行、韓国遠征、出張、もう出張まである。頑張りたいけどね。頑張りたいですね。思ってる所存でございます。宇宙少女ルナちゃんに会いに。現地妻、おっと、やめとけ。やめとけお前それは。はい、すいません。いやでも言い出したの。OK。もうやめとけ、そういうの。カットカット多すぎる。ちょっとやばい。いや、ノーカットだから全部。ノーカット、俺ノーカットは事故でしょ。事故でしょ。宇宙少女ルナちゃんって、あのなんか韓国のあのね、なんだろう、最初の挨拶、そう、司会する人が、そう、あの可愛い銀髪の女の人が、あれが韓国のアイドルで、宇宙少女ユニット、宇宙ソニューみたいな感じで検索すれば出ますね。宇宙ソニューよみたいな、宇宙ソニューよみたいな感じのルダっていう名前で検索したら出ますね。めっちゃ可愛いですね。めっちゃ可愛いです。そうだから、俺は来週もうどうにかして写真を撮っていただきたいわけですね。インタビュー、インタビューして終わって、終わった後にちょ、ワンピクチャー、ワンピクチャーっつってアウトローボーイ、アウトローボーイしてくる。加工されるけどね。俺は加工されねえから。アウトローボーイ作ってくるわ。頑張ってよ。じゃあ次の、そのためにもね、そのためにもやっぱ練習をね、練習をやっぱやってね、シャシャって活躍して、インタビューでちょっとワンピクチャー、ワンピクチャーっつって。頑張ってください。それはご自身の努力。それはね。頑張ってください。ということで、まあ今日はどんな動画撮るんですか。今日は、はい、どんな動画撮るか、もうなんか雑談だけでいいんじゃないかなって。あ、正直いいじゃない、別に。思い切り。酒入るとすごいクラブはやりにくいし。それはあなただけです。関係ないです。僕、まあ、焼肉がカンカンになってるんでね、もう腹の中で。具合悪そうだよね、ライキ。そうなんだよ。悪いんだよ。だからこんなのやるの反対なんだ。実は言うと俺、先週、違う、今週か。今週の月曜日か火曜日ぐらいから、ちょっとあの、夜こうやってバッて起きて、夜中に、あっちだーと思って、ピッてエアコンつけて寝たら、風邪ひきまして、ずっとこじらせてます、風邪を。もう今日もなんかずっとなんかカッコン糖となんか龍角散みたいにずっと飲んでて、で試合中も自分の試合終わった途端にめちゃくちゃ咳して、ずっとゲホゲホやってましたね。大丈夫ですか、縁の隣で。韓国はしっかり、まあ韓国はね、やっぱルーダちゃんにもやっぱそうそうそう、メンツが立たないんで、しっかり野菜食えよ、野菜。野菜食わねえから具合悪くなんだ。そうだよ、ファック。おい、うち、どういう気当たりしてないな。うち、どうしてくれんだよ、お前。どういう気当たりしてない、マジで。俺を、俺を、俺を教育してくれ。教育してくれちゃう。まだ青いわ。青い、青い。俺まだ、俺は青い、青いオウムだわ。まだ赤いオウムになりきれてないわ、俺は。
ジブリネタな、ジブリネタ、さっきジブリネタで盛り上がっちゃってな。お互いなそうそうそう、だから俺来年二十歳になるんで、そしたらまたね、もののけ姫だっけ、あれなんだっけ、もののけ姫とか、まあいや、オウムのやつなんだっけ、あれナウシカ、ナウシカだ、そうそうそう、僕はナウシカ見て、俺今ナウシカ見てもああオウムだみたいな、そんくらいで終わってるんで、もうちょっとね大人になって知性を高めてからもう一回見ようかなと思ってそう赤くなったぐらいなんで今俺のナウシカの、なんやこら、どうです、ヤオヤオ戦はどうです、ヤオヤオ戦、そうですね、飛びすぎ、まあ、飛びすぎびっくりドンキーだったね、びっくりドンキーだった、そう、なんかヤオヤオが大型得意っていうのはそのアジア競技大会に出してヤオヤオがで、ケンツン氏からちょっと情報もらってて、なんか大型が得意っていうのを聞いてたんで、全部とりあえずね、インドラをぶち込んで行こうかなって、勝てるべっつったら、まさかの、ね、最初ねロイジャー出てきておっとと思って知ってたんだよ、ロイジャー使ってたの俺知ってて、まさかね、いやまさかね、こんな使ってくるわけねえよなって思って、フチと練習してる時もさ、まあこれはまあ来ない来ないって言って除外したんだよそうね、マジかと、でも賞味1試合目はなんか最後ちょっと俺のねプレーが最後の30秒ぐらいプレー適当になってちょっと危なかったけど、アウトローボーイに助けられたんだけど間一髪でバルキリー倒してくれて100残って勝ったんだけど、ガールバンバンされてたけど、あれ危なかったシャルンっつってシャルンかわいそうだったな、シャルンっつって、あれじゃルナちゃんに嫌われて、ルナちゃんな、そう、俺は今度はもうガールをもう守るアウトローボーイ、アウトローボーイになりたい俺は、まあ、今日のアウトローボーイはダメだったな、ダメだったな、ダメなアウトローボーイだった、俺あれはでもインドラを指すデッキだから、インドラデッキだから、もうホグじゃないからあれ公開でインドラデッキだから、あれロイジャーは弱くないんだよ、ね、でも使い方が死ぬほど難しいから、うん、なるほど、さすが無課金、うちもなんか今の環境でロイジャー使ってなきゃ、なんかいや使えるし、実際大会でも活躍してるから、大砲ロイジェ、大砲ロイジェはちょっとエリフォン、大砲ロイジェ使うかもしれない、今がシュート、でも時と場所はちゃんと、まあね、連投するでっちゃなさそうであるよね、でもね、で俺次なんかゴレバンってことはクロスが来るのかなと思って、だから一応クロスをメタったペッカーナポイで行ったんだけど、まさかのね連投っていうね、最初アーチャー見て。あークロスね、オッケーオッケー、読み取りと思ってバリキリで来て、おっとと思って、またかと思って、で次ライトニング来て、はいはいはいって感じ、まあ多分だけど、多分俺の三詞を読んでのオーブン、バルキリー、ライト、ロイジャーだと思うんだよね、分からんな、でもそれぐらいしか指すあれがないよね、逆になんで、あークロスとかそういうの読んだから、なるほどね、まあ、スケラーとかでも正直なんだろうね、あれは、まあ、ちょっと高度すぎる、高度すぎて俺には分からなかったでも、まあ、まあそうだな、まあ、三河さんの時もロイジャイ使ってたよね、タイムアウト取ってからロイジャイ使ったからもうチームの方針がロイジャイなのかもしれないあれはチームロイジャイかもしれない、分からんな、そう、何のメタかも、ミカさんの場合は多分クロスもメタれるって意味でのロイジャーだったんだけど、そうだね、あスケラもメタってとかあれで、なるほどね、難しいな、ロイジャーか、ロイジャーが来るとは思わんかったな、大型だろうと思ってやったらたまたまロイジャーにはまったけど、まあそんなところですかね、使い方難いからね、そう、今日使ったペッカはこのこれを丸太を今ザップにして、このザップのやつですね、なんか最後の最後途中でザップに変えましたね、そう、まあ、丸太にしようと思って、ちょっと待てよと思って、やっぱザップにしようと思ってやっぱクロスだったら丸太でもいいかなと思ったんだけど、やっぱザップ欲しくなっちゃうかなみたいな、緊急回避満でね、でこのデッキ1試合目に使った、これは俺が最後雑なことをしなければもっと楽に勝てた、ほぼ完封やったんだけど、こうね、とりあえずエレキ切った後にインドラコウモリを投げて逆サイに4エリでホグをピュッて投げるデッキ、もうそれだけです、それだけしてれば勝てます、
ってことでね、終わりかな、そろそろ。いや今日は俺もちょっと咳もやばいし、てんちゃんが2別で語ることあるかもしれんけど、お、2別語るんか、2別しゃしゃるんか、お前2別そんなない、俺の動画でしゃしゃるんかいいよ、しゃしゃっていいよ、そんな今日は多分結構みかんさんリードしてもらったね、おー、他のトピやね、さすが。まあ、枯渇といえばみかんみたいなとこあるな、謙虚さのかけらもねえな、やっぱり自分、そう、前なんかジャックさんとかの飯食ってる時、いや自分は勝ったらオラッキーと思うぐらい、全然そんなっすよみたいな感じでしてこいつ何言ってんの、謙虚の毛の字もねえなって思っちゃった。勝った時ぐらいは気持ちよくなりたい、そうやな、あ、握手、これ握手、エゴサの時間だと、エゴサの時間で、そう、仕上がっていいぞ、これ俺エゴサして、いいねつけまって、よしよし、それ大事だし、みんなやってんのかなと思ってさ、みんなやってるんだよね、エゴサの時間だ、この野郎よ、またやってんのこいつって思ってさ、まあ、やっぱそのね、気持ちよく、試合後気持ちよくなるためにも練習を頑張るっていうね、努力、そう、努力の誤差、努力の結果、成果、そうどう報われた、どういう結果で報われたかなみたいな感じでやっぱ気になってしまうわけやん、なやっぱああやってね、パブリックビューイングでもやってくれて、応援してくれて本当にありがたいですね、ありがたいですね、今週もやるんかな、どうなんだろうね、俺行きたかったパブリックビューイング、フチさん行ってもいいんじゃないですか、あ、頑張れフチーっつって一緒にやってくればいいんじゃない、頑張れフチお前らかー生える草生えるわ、草も生えるしうずらも生えるわ、はい、藤さんどうだった今日、どうでした、感想欲しいっす、頑張ったからさ、疲れちったわ、うん、みんなのためにね、今回最新して働いてたわ、ほーん、必死になってな、頑張ったな、ハイタッチ頑張った、ハイタッチ、いやまあフッチもちゃんとね、デッキもちゃんと準備しててね、はい、そうやる気も、まあ、やる気でも全部無駄、今日でダブル1個つく予定だったらいいな、シングルに、そうやな、ごめんなさいね、ごめんなさい、俺一番美味しいとこ持ってる予定だから、うん、まあ、あれははははっつってお前、フッチのさスローガンみたいなのなんだっけ、最後に何だっけ、最後に笑うものがなんか、なんちゃら笑うみたいな、おー、確かにね、 L いっぱいつけても決勝でダブル1個つければ、そう、おー、なんて都合のいいそういうことでね、また来週韓国戦が控えてるんで、そうやな、まあ、頑張ってね、ただまあね、言うて明日はとりあえず、うん、台湾を日曜日なんでね、うん、いつも休んでる時なんで台湾でゆっくりね、もう本当にゆっくり、そう、夜中に寝て昼に起きて適当に飯食って、帰国してから韓国の時間ない、そうそう、確か月曜の夕方に台湾出て夜ぐらいに日本帰って次の日火曜日かに出社して、で水曜日だっけ飛行機、そう、水曜日の朝にまた韓国に出発、1日しか日本にいれないっていうね、でそこでもうブーって、ね、いろいろやってブーってやってダダダダダってやってもブーダダダダって言って会いに行くぞみたいな、はい、ルナちゃんにねワンピクチャーしに行くか、そろそろ来季の花小屋もやばい感じになってきてるから、もう咳がこみ上げてきたわ、もう、いや今日はこんなとこで、こんなとこでね、勘弁しておいてやりますかということで、はい、応援ありがとうございました。